即答で却下。何の動画なの？クレーンゲームに決まってます。手前に立たぬ設定ブースもお披露目しときます。はあ、そうですか。本体ちょいと左寄りと真ん中狙いができますぞ。手前が広いと立ちますからね。普通のガバガバ橋幅だと。まあ素敵 V。立ちません。手前があと少しで落ちそうなので、あと少しが遠いんですよ。本体ちょいと右上部を狙ってはまってほしいと願っております。はまるどころか、セルフ平行移動だ。ぐぬむ下部を狙って奥に投げを試みます。シャアリーチの手前、本体敏感と予測、ピタッと止まる想定のぶり上げです。ナヌシグマ鈍感だぞ。この本体はお豆ちゃんみたく鈍感でした。本体鈍感と分かれば勝ち方ですよ。奥様推奨の決め手にかけるスライドです。ピッタなんだとシグマ敏感本体だ。じゃあたまたまゲット。スライド絶好調。こんな下手くそでも景品取れる設定たまりませんで V。 それでは恒例の箱回しです。シャーデッドアライブのバニーガールゲット。デート、ライブです。私に似たマドカリベンジは却下。闇落ちお豆ちゃん。これ欲しい。初日入荷の景品だから取れないか。取れますよ。手前が広くておったつ仕様ですけど、要はを立たせなきゃ良いのですよ。うまい人ならリカバリーできますが、お豆の脳みそ、パワーベーカリー。おや、早速バー停止だ。この豆、またも上部狙いだぞ。上部狙いで大丈夫。無問題、無賃金、無需要、無計画なのね。よし、OK、もう血と送るには早いですが、このライン皆様覚えてくださいね。送る宣言。誰も真似するわけないだろ。いくよ。ねじれ道なかったわ。ねじれ見てなかった。バカなのか。こんなもん。さあどうぞ。はい、ギャンギャンギャン。全然ギャンではない。まあ見てなって。送れる。よっと。よっと。惜しい。ある意味すごい。奥に送るつもりが苦手な手前に送ったぞ。惜しかったでしょ。まあまあまあ、最後1回つまみ上げだよ。なんでやんなくていいよ。つまみ上げで取れんだってば。取れない絶対。まあ見てなって。ほら沈んでる角の左行っちゃった。あれ絶好の振りを台無し。本当持たぬものの定め。手前奥。家庭の生活費からなので、奥様に事細かく狙いを相談してます。本来なら奥を手前が正解なんだろうけど、何を妄想並べてるのだ。奥は難しいそうで、手前を狙うみたいです。そうでもない。ほら変なこと言うから。晩ご飯のことを小僧くんに聞いていただけなのに、自分の失敗を人のせいにする最低、下道そのものなのです。右マックス。コントロールミスだわ。よし、このままどうだ。これで大丈夫かな。ちょっとビビったか。ビビりすぎだよ。
ね。ああ、完全設置。つけてんじゃない。何が長かったの？隣のブースに移動しました。100円返却帰れの合図。人様のお財布事情を考えてくれる心優しき最先端ブースです。手前に立たせるのは気をつけてと本体ちょいと右上部狙いです。こちらのブースはねじれゼロ。若干のねじれはあります。帰れ。またも返却帰れの合図。帰る。帰れ言われてるやん。立つことを恐れ角度を求めるお豆ちょい。本体ちょいと右、またも上部狙いです。望まぬバー停止。よし。出た。誰も聞いてもいない送る宣言。まだわかんない。さあ、これでどうだ。さあ、ギャンギャン、うまいね。はい、送るよー。さあ、送られろっと。珍しく遅れました。どうするの？景品がだいぶ左寄りなのが気になこれで待ります。つ。来たんだよ、ここ。敏感本体と予測。神経心敏感。あ、これ。来たーっつって。鈍感本体釣り上げ決まるか。戻っちゃう。つまみ上げ。困った時のつまみ上げです。無理だからやらない。おお、なんだ。理屈がわからぬ国プレイ勃発。ああ、ダメ粉も。よし、強制ずり上げ。出た。強制釣り上げ本体で決まるか見せれるか。そう。だ。いいね。さあ、整いましたよ。猿でも失敗しないジャブ台返しするだけです。ああ、これ。白の奥ですよ。価値確定と言われるプレッシャー。大谷選手や井上尚弥選手、スラムダンクのハイナー付属の凄さが垣間見れます。あ、本体で押してます。ああ、いけたね。ああ、よかったよかった、いけた。胃痛がひどい。胃痛がひどい、マネちゃん。奥様希望の景品プレイ追は加融資家のダメージがえぐいのこれです。は箱回していいの？回していい？ダメ。ああ、はい、わかりました。箱回しははい箱回しの奥結果様のです。追加用紙だから回してませんなんとか家路の車内の安全は保たれましたとさ。生ボイス優先。聞き取りづらい編集でした。絶対2連発です。高橋先生は絶好のずり上げチャンス。これで獲得できたら勝ちだねとプレッシャーを浴びせられ、お見事事故ってセルフ初期撤退しました。ご視聴ありがとうございました。